どうもこんにちは、かげろうです。いつも動画をご覧になっていただきありがとうございます。本日はですね、この自粛期間に、溜まったですね、鬱憤とかコロナに対する怒りみたいなものですね、爆竹の曲に託してですね、こう私の独断と偏見ではございますけれども、爆竹の各アルバムから1曲ずつ抜粋してですね、セットリストを作ってみました。題して怒る爆竹というですね、セットリストを作ってみましたので、それをご紹介したいと思います。今月ね、5月2日よりですね、ゴールデンウィークからですね、爆竹ライブストリーミングスペシャルということで、皆さんご覧になっていますでしょうか。私も時間の許す限りニコ動と YouTube ね、拝見させていただいております。どうしてもね、こう時間的に、始まる時間的にですね、こう子供を寝かしつける時間とかぶったりするんで、どうしてもこう離脱せねばならない場合があったりするわけなんですけども、配信と同時にですね、今井さんのこうインスタのこう絶妙なタイミングの更新とかがあったりとかしてですね、動画がこう流れてる、ストリーミングされてる間のですね、こうファンの皆さんの流れてくるコメントとかですね、そんなの読みながらこう堪能する爆竹の映像というのは、なんとも言えないこうライブ感が満ち溢れてるなというふうな感じがします。今井さんはこう遠隔ながらもライブを演出してくれてるんじゃないかというふうに思ってしまうわけなんですけれども、まあ、そんなこんなでね、5月も中旬にまさしくなろうとしているわけなんですけれども、4月7日に緊急事態宣言が発令されて約1ヶ月ちょっとが過ぎたわけなんですけれども、皆様いかがお過ごしでしょうか。5月末までですね、緊急事態宣言が続くわけなんですけれども、ストレス溜まってませんでしょうか。やっぱりね、ずっと家にいるとどうしてもね、こういろんなことが、弊害が起こってくるかなと思いますけれども、ということでですね、冒頭にお話しいたしましたように、この自粛期間に溜まったこうコロナに対する怒りみたいなものをですね、爆竹の曲に託して、私の独断と偏見ではございますけれども、セットリスト作ってみましたので、そちらをねご紹介したいと思います。タイトルと曲調とかね、そんな感じで選曲しましたんで、あまり深読みせずにね、楽に捉えていただければなというふうに思います。この曲は怒ってないだろうとかね、詩の内容からして怒ってないとか、いろいろね、ご意見あるかもしれませんけれども、あくまで私が瞬間的にこう感覚的にパパッとこう選曲して選んだだけなんで、そこのところはご了承ください。という感じでですね、怒る爆竹と題しまして、まず1曲目、まあ古いアルバムからいきますね。1曲目、こちらハイアップモードからですね、 For Dangerous Kids、これをね、選曲しました。For Dangerous Kids、 このスカ調の曲調でね、 Dangerous Kids っていうのがなんかいいですよね。 For Dangerous Kids、 これ1曲目。で、2曲目がですね、こちらセクシャルからはですね、ミスキャストを選曲しました。怒ってるかなというイメージでね、あくまでこうイメージで捉えていただければと思います。ね、で、次がこちらロマネスク、ミニアルバムロマネスクからはミスティーゾーン、ミスティーゾーン選曲しましたね。不意に日は限りレインデート、アイアムストレンドボーという感じで、ミスティーゾーン。これから、セブンスヘブンからですね、フィジカルノイローゼ。やっぱね、選ぶとしたらそれかなとね、なんかちょっとパンキッシュな、なんかちょっとこう危機感を感じさせるような面もありつつ、パンキッシュであり、まあ、詩の内容はちょっと文学的であったりもしますけども、こんな感じでフィジカルノイローゼ。で、タブー。タブーからはですね、やっぱり東京かなと、もう首都圏っていうだけあっても、東京かなと、一番大変な首都圏をイメージして、東京、サイバー東京、サイバー東京ね、崩れる、溶ける、ひび割れる、この街みたいな感じでね、はい。で、続きまして、悪の花、悪の花からですね、ディジームーン、ディジームーン選曲しました。これもなんかちょっとアップテンポナンバーで、まあ割とこう怒ってるかなみたいな、最初のギターのイントロのチョーキングとかちょっと怒ってるかなみたいな感じでね、曲調がそんな感じなんでこうやられました。で、次狂った太陽からですね、これもね、いろいろあって MAD とか迷ったんですけども、これ地下室のメロディーかなと。地下室のメロディーの結構あれ怒ってんなと思って、ね、壊せ壊せみたいなね、地下室のメロディーなんかすごいこもってる感じしますね。地下室ってね、引きこもってるイメージがありますからね。ということで次、殺しの調べからはですね、やっぱこれはアイコノクラズムでしょうね。他もあるんですけども、これに入ってる MAD とかも結構強烈なんですけども、やっぱアイコノクラズムかなというね、タブー版じゃなくてこっちの殺しの調べ版のアイコノクラズムというところです。これは選挙しました。で、次、こちらですね、ダーカーザンダークネスからはこちら、
マッドマンブルース、みなしごの憂鬱、これを選曲いたしました。 100% の負のパワーですね。もうなんかもう、ね、めちゃめちゃ怒ってるような感じしますよね、これね。パンクなこうアティチュードがこう詰め込まれたような感じで、で次あの69からですね、これあの完全にあのタイトルで選んだんですけども、密室ね、三密の密みたいな感じで完全にタイトルで選びました。密室でも全然怒ってないんですけども、あのしっとりとしてるんですけども、密室で引きこもってんだぜみたいな、あの三密に行ってるわけじゃなくて密室で引きこもってんだぜ的な方の密室かもしれないですね。はい、次コスモスからですね、アシュラを選曲します。アシュラはね、これはなんか曲調ですね。曲調と、まあ、前編通した中で、なんか、息をやって怒ってからみたいな感じだったんで、アシュラを選びました。かっこいい曲ですね、アシュラね。で、次、こちらがですね、セクシーストリームライナー。セクシーストリームライナーからは、やっぱりこれ、マイファッキンバレンタインかなというところでね、タナトスとかも思ったんですけども、いや、これやっぱマイファッキンバレンタインだろう。もうスカトロの空、もうマイファッキンバレンタインだろう。で、次がですね、ワンライフワンですからは、サイボーグドリー空耳ファントム。今井節の炸裂するサイボーグドリー空耳ファントム。で次はですね、こちら極東 I love you からはやっぱりこれはね、極東より愛を込めてるかなと。次モナリザオーバードライブね、やっぱり怒ってるって言ったらこれ中指かなというところで、中指ね、1曲目に入って中指選挙ですよね。中指立てろとね、ファクターということでね。13回は月光からですね、アルバム自体はコンセプト結構強めなんで、なんかね、いろんなイメージをつけていくのが難しいんですけども、まあ、中でもね、ゴブリン、私結構好きな曲でですね、ゴブリンね、透かした、軽快な、でもゴシックな感じの、かっこいい曲かなという感じで、まあ、怒ってるかどうかってわかんないですけども、まあ、なんかあの、怒ってるかなみたいな、まあ、怒ってるかなみたいな感じにしてますね。で、こちらね、天使のリボルバーからは、リボルバー、やっぱりこう曲調ですね、曲調から行くとやっぱりリボルバーかな。ドラムがね、怒ってからみたいな、ダカダカダッダカダカダッダカダカダカ、まあ、曲全体ももう怒ってるから。はい、メメントモリからジョナサンジェットコースター、並びで聴いていくとね、結構すごいかっこいいですよ。アップテンポですごいかっこいい曲、かっこいい曲かつ、まあ、ちょっと怒ってるからみたいな、ちょっと怒ってるからみたいな感じでね、ジョナサンジェットコースターで、ラズルダズルからはですね、ちょっと意外な選曲で、タンゴスワンか、これをね、選んでみたんですけどね、パッと、どの曲だっけって思うかもしれませんけども、結構ね、透かした曲なんですね。透かしたイコール、怒ってるっていうかね、怒ってるイコール、割と透かした感じっていうのも、私、イメージの中にありましたので、透かした感じですね。まだイコール怒ってる感じなんですよ。はい。ということで、次、夢見る宇宙。夢見る宇宙からはやっぱこれパンクソングといったらエリーゼのためにかなと。怒ってる曲って言ったらね、ね、RC サクセションのエリーゼのためにをこうオマージュしたという、もうめちゃめちゃこれはあの今井さん流のパンクソングかなっていう感じでね、怒ってるかなという。で、次、こちらのアトム未来派ナンバーナイン。こちらからはですね、ボーイ、怒ってる曲ってね、なんか、デビルスイングスとかもね、怒ってるかなと思ったんですけども、まあ、こう、ボーイかなと。あの、まあ、拳を突き上げる感じは、怒ってるかな、みたいな。さっき飛ばしてましたね。で、これ、あの、これだけすごい、でかい、この、ね、あるいはアナーキーからは、やっぱりこれ曲調で選んだんですけども、宇宙サックス。曲調でやるんだよね。ちょっとまあアップテンポの曲調で、まあパンキッシュかな、怒ってるかなみたいな感じで宇宙サーカス選んだんです。ナンバーゼロ。ナンバーゼロからはですね、これも割と怒ってるっつうとね、まあなんか、何かなと思ったんですけども、イグナイターかなと。やっぱあの、今井さんの歌ってる歌詞の部分とか、掛け合いの、桜井さんと掛け合いの部分とかね、とにかくなんか、炎がボーッと出て、こうめちゃくちゃ怒ってる感じ。
で最後はですねこちらやっぱりこれ入れとかないとということでですね、最新シングルの堕天使。堕天使ってねやっぱ聴けば聴くほど結構深い曲で、なんかすごいいろんな見方ができるんですけども、自虐的でありつつ割とこう反骨的な部分も見え隠れする、すごいかっこいい曲、どんどんかっこいい曲に聞こえてくるんですよね、最初に聴いたイメージよりも。なんですごいねパンクだなというふうなイメージがあります。ということで堕天使が最後の曲ということで、全24曲怒る爆竹というですね、タイトルで、またですね前も言ったんですけど、私 Spotify ですね登録してましてですね、こんな感じでかげろうって名前でやってますね、怒る爆竹ってタイトルでですね、こんな感じで入れてますんで、またよろしければ何かフォローしていただいている方もいらっしゃいますんで、もしよろしければね、Apple Music の方はすいません、私やってないんで、そっちの方に反映してないんですけども、Spotify は見れますんで、このストックセットリストを活用していただければなと思います。怒ってかなみたいな。あまりこう難しく考えないので、さらっと聞いてみて、あ、なんか怒ってかなみたいな感じでね、なんか同調しようぜみたいな感じで思っていただければなというふうに思います。ね。ということでですね、ここ数日ですかね、こう感染者数、ウイルスの感染者数が減ってきてはいるものの、このウイルス問題っていうのは、今収まりつつはあっても、また第2波、第3波とね、来る可能性もありますし、それこそね、こう年単位でこう付き合っていかなければならないというお話もあるので、油断はやっぱりしてはいけないんですよね。はい。なのでですね、ここでやっぱり気を緩めずに、東京じゃなきゃいいんじゃないとかね、大阪じゃなきゃいいんじゃないかとかね、日本じゃなきゃいいんじゃないかとかね、こう大丈夫だとか思っちゃここにいけないなというふうにやっぱ思いますね。やっぱりここで気を緩んでね、こうちょっとこう県外に出ていくかとか、そんなふうにこう思わないでくださいね。一発信者と情報発信者として言わせてもらいますけども、まあそんなふうに思わずにですね、これ地域とか国の話じゃなくてですね、もう本当地球規模の話だと思うんですよ。こう私たちだけがこんな目に遭ってるわけじゃなくて、全世界がですね、まあ今全世界がこの一つのウイルスに対して戦ってるわけなんですよね。まさしくこう人類の危機というかね、まあ前代未聞な事態なわけなんです。で、きっとね、この自粛期間が過ぎた後でも、このウイルスとは付き合っていかなければならないと思うんですよ。ウイルスが消え去るっていうことは多分ここ数年はないのかなというふうに思っておかないといけないかもしれません。はい。まだね、そのワクチンができるまで1年、2年とかかかるようなお話も聞きますし、そのぐらい長い期間を付き合っていかなくてはいけないのかなというふうに思ったりもしますけども、まあ有力なシナリオとしてはですね、まあ常に今後ですよ、こう、ウイルスを意識しながら、警戒しながら過ごす日々になるんじゃないかという話ですね。まあ条件付きの日常と、警戒がこう交互する日々だというシナリオが、まあ有力だというふうに言われてますね。まあ例えばこう、ライブとかがね、こう開催されたとしましょう。やっぱりこう、ライブだったらね、密じゃないですか。で、人と人との距離が近いとこう気になってしまう方も当然いらっしゃると思うんですよ。なんか地形の隣みたいなね、感じ。今までだったら何でもなかったのに、隣もなんかすげえ近く感じるみたいなね。で、そんなところでですね、ちょっと咳払いでもしようもんならですね、もう周りからこう、じろじろとこう見られてしまうなんてことも想像できるんですよね。やっぱり、こう、このコロナを経過した後だと、仮にですね、この秋から順調にこう爆竹のホールツアーが開催されたとしてもですね、まあ順調にされるかどうかちょっとまだわからないですけども、されたとしても、まあ、何らかのですね、こうウイルス対策を伴った今までとは違うこう形式でのライブになるような気もします。これはあくまで予想ですけれども、なのでこうこれからのこうエンターテインメントっていうもののあり方っていうのが本当に変わってしまうのかなというふうに、私は思っております。なのでこれからですね、この自粛期間、今のこの自粛期間に身につけたウイルスとの付き合い方をですね、ウイルスをとこう常に意識しながら生活しなければいけない、こうウィズコロナっていう期間になっていくんじゃないかなと今後はね思います。元の日常に戻れるっていう考えは今はやっぱり持たない方がいいのかもしれませんね。やっぱりこれからずっと共存しなくてはいけないっていうふうに思って、元に戻れるとはまあ思わない方がいいかもしれませんね。なんかそれが一番恐ろしいことかもしれないですね。やった元に戻れるぜイエーイって言ってね、今まで通りにしちゃうっていうのがね、
それがちょっと一番恐ろしいことかもしれませんし、このコロナでね、我々が直面したこと、初めはね、このコロナを甘く見ていたという事実、みんなね、最初はここまでのことだと思ってなかったですね。そしてこの緊急事態宣言が発令されて、人と会わないということで、物事って仕事ってこんなにこう進まないのかとか、外出できないってこんなに辛いのかとか、こうということをこう忘れてはいけないのかなというふうに思ったりもします。そして忘れてはいけないのが、こう誰のせいでもない、もうやっぱりこう SNS とか見てるとですね、もう誰かが誰かをこう怒ってるんですよ、常に、ね、政府が悪いとかね、誰が誰々が悪いとかね、なんでこんなことしてくれねえんだとかね言ってるんですけど、もうこれってもう誰のせいでもないと思うんですよね。これもう人類の活動全体がもたらしたということをこう忘れてはいけないんじゃないかなというふうに思うんですよね、うん、政府としてもこれはあの前代未聞の事態ですから、誰もが初めての事態ですから、誰のせいでもないんですよこれってと思います。はい、ということでですね、まだまだ気を緩めずにこうステイホームでいきましょうということで、本日はこの自粛期間に溜まった鬱憤とかね、こうコロナに対する怒りみたいなものを爆竹の曲に託して、こう私の独断と偏見ではございますけれども、爆竹の各アルバムから1曲ずつ抜粋してセットリスト、怒る爆竹というセットリストを作ってみましたので、それをご紹介いたしますという回でございました。この動画が良かったという方はチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。それではまた動画でお会いしましょう。かげろうでした。それではバイバイ。